時代の集落の名もない幼い少年の誰も知らないおとぎ話。生まれついた時から海ごとにのこと知らず、その身にあなる罰を受けた。悲しいことは何もないけど、夕焼け小焼け手を引かれてさ、知らない知らない僕は何知らない。叱られた後の優しさも雨上がりの手のぬくもりも、でもほんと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 に寒いんだ。知らない知らない僕は何知らない。けれど一つも見えないくせに誰も知らない。おとぎ話は夕焼けの中で染み込まれて消えてた。暴力と蔑んだ目の毎日に、君はいつしかそこに立ってた。話しかけちゃダメなのに君の名前が知りたいわ。ごめんね名前も下もないんだ。僕の居場所はどこにもないのに、一緒に帰ろう手を引かれてさ。知らない知らない僕は何知らない。君はもう子供じゃない。慣れない人の手のぬくもりはただ本当に本当に本当に本当のことなんだ。やめないやめない、君はなんでやめない。見つかれば殺されちゃうくせに、雨上がりに意味子が二人いた。夕焼けの中で染み込まれて消えてた。知らない知らない、僕は何も知らない。これからのことも君の名も、今は今はこれでいい。